東京に関するスポーツ情報をピックアップしてお届けするマンデースポーツです。まずはサッカー。東京ヴェルディが16年ぶりの劇的な J1 復帰を果たしました。昇格チーム最後の一枠が決まる大一番に、国立競技場は5万3000人の大観衆で埋まりました。レギュラーシーズン3位の東京ヴェルディはこの試合、4位の清水相手に引き分け以上で16年ぶりの J1 返り咲きとなります。両チーム無得点で迎えた後半16分、ヴェルディは自陣のペナルティエリア内でキャプテン森田が競り合います。ボールに手が触れた可能性があり、 J2 ではこのプレーオフ決勝のみ実施のビデオ判定による検証が行われることに。判定は痛恨のハンド。 PK となり先制を許してしまいます。1点をリードされたまま90分が過ぎ、アディショナルタイムも残りわずか。ヴェルディの J1 昇格の夢はついえてしまうのか。しかし試合終了寸前、今度はヴェルディ染野が抜け出すとペナルティエリア内で倒され、これが PK の判定。キッカーは PK をもらった染野。土壇場で追いついたヴェルディ、このまま引き分けなら昇格決定です。そしてついに2009年に J2 に降格した東京ヴェルディ、主力選手の流出や経営難などを乗り越え、悲願の J1 昇格を16年ぶりに掴み取りました。